22 years, we've never taken her to the vet. She's never been sick. Never. 獣医さんに一回も連れて行ったことないって本当にダメね。お年寄りの猫ですけど、僕は本当に尊敬敬愛をしてます。というのは年を経るに従って年齢をただ単にこう積み重ねてるだけじゃないですね。やっぱりその経験っていうのが顔に現れるというんでしょうか。まあ人に歴史あると思いますけど、猫にも歴史があると思いますね。